パイチャンネルということで、山田さんはスパイに詳しい？かなり多くのスパイの方とは喋ってきましたね。元スパイがほとんどですけど、スパイの人は自分のスパイだと言わないので、日本だけじゃないですか。日本にもスパイいますけど、日本人の名刺出してくるのは世界中どこ見ても調査員とか書いてます。海外の人は自分がスパイだって絶対に言わないですから。彼がそうだってことを気づいたとしても言っちゃダメだってことは法律で禁止されてる。例えばアメリカであればそれも違法なので、僕がバラすこと、バラさないってことは大前提ですし、だからそこまでのハードルかなり高いです。現職の人に会っても多分本人が認めるってことはほとんどないと思うんです。元スパイの人とか、要するに後輩を紹介しますとか、あとは仲間内、あとは向こうの利害で向こうが何か伝えたいことがあるとかっていう場合は、向こうからこう紹介するよっていうようなこともあったりとか、特に中国の今回のコロナウイルスの件とか、欧米の長期化から初めの段階でウイルス研究所から出たぞっていうストーリーにしたい人たちがいるので、人たちは向こうから接触してください。僕最初の一歩はですね、僕以前ちょっと本書いてる時に、日本人の方で、CIA の中にいたんですよね。で、この人は完全にアメリカ人と結婚して、アメリカ人になっちゃってる人なんですけど、この人の人生をちょっと取材してたんですよ、ずっと。で、それで元スパイの人たちいっぱい会ってたんですよ。で、そっから繋がったのは、アメリカ系はそこですよね。あとは、僕ロイター通信って組んでいて、で、それ僕シンガポールに住んでたんですけど、周辺、イギリス系ですよね。だからその辺から、例えば、紹介してもらうと、大体、そういうね、つながっていく。例えば A の国がこういう情報にして話にしてほしいなっていう場合は接触してきて、でそういう流れの方に記事がなってると、 B のストーリーにしたい人たちがまた接触動き出してきて情報を、そういうのが やりとりってやっぱあります。捕まったりということはありますし、実際捕まって殺害された記者いますよね。ウォールストリートジャーナルっていう有名な新聞ありますけど、アメリカのダニエル・パールさんという方は、パキスタンにいてタリバンっていう現地のテロ組織ですよね、原理主義組織の取材をしようと言って幹部にインタビューさせてもらえるって言って呼び出されて、カフェに呼び出されて行ったら、全然知らない人に誘拐されて、彼はちょっとユダヤ系だったんでイスラム系とはちょっと問題ありますよね。そういうこともあって、初めてぐらいじゃないですか、生きたままジャーナリストが首を切られた映像が世界中に、欧米の新聞の人たちが来て、タリバンについて何か悪いことを書こうとするとこういう目に遭うぞっていうメッセージだったんですよ。だから全てに一応その理由があって、感情で殺そうとかっていうことはあんまりないんじゃないかなと、僕はこれ 100% 言えないですけど、キスさんとかに捕まったことありますね。いわゆる軟禁じゃないけど、そういうようなことはありますよね。パキスタンはね、 ISI ってかなり世界でも、恐れられてる組織があって、国の中でも多分最も権力がある機関だって言われてる上で、自分たちでテロ組織作って、インド側にテロ組織を送り込んだりってことは、これは確かにしてます。ビンラディンが殺害された後に、アバダバードって街があって、でそこに取材に行って、その時に、その建物に近づいた時に、一斉に何人来て、後で言われたのは、あなた欧米の記者だったら生きて帰れてないよって言われて、その時言われました。欧米の記者がビンラディン の死について調べに来てるってことであれば、私たちは容赦しないよって脅されたってことですけど、ビンラディンがパキスタンの国内にいたことをパキスタン政府が知ってたかどうかっていうこともまず一つですし、明らかになったんですね。で、作戦は夜中にパキスタン政府にバレないように米軍がヘリを送り込んで殺害してで帰っていったんですけど、でそれもだっていわゆる主権侵害してるわけですから、みたいな、それを報告してなかったわけですね。でしかもそのアボダバードって町って実は軍の学校とかいっぱいある町でもあるんですよ。そんなところに米軍のヘリがいきなり夜中に現れて作戦決行してがっちりで帰っていくと、でパキスタン政府何もできなかったって言ったら、国として見たらおいおいって話になりますよね。なるほど。でいろんなそういう思惑があって、ビンラディンの件とか、あの辺の時はあの辺に周辺うろうろしてると危なかったんですよ。これビンラディンが住んでた家です、これですね。あ、ここにもう周辺全然立ち入れないです。もうスパイだらけです。でだから近寄ったらもうすぐ来ます。この辺の近所の人もいますし、この政府系のは当然治安部隊ですし、でここの壁にヘリコプターが一機落ちて回収できなくなって、でもそれって機密だらけですよ、ヘリコプターの中って。だからそこ爆破して破壊して隠滅してで帰っていくんですけど、で何がこの人たち起きてるか夜中なんて全く分かんないですよ。この後これ潰されましたけど、建物自体も。で今だからだけど、僕は記者って言わなかったんですけど、その時は
観光に来て通じてないと思うんですけどもちろんだからお前お弁の記者だったわっていう言い方したんだと思うんですけど、当然そういうことあると思ってたんで、うん、何も思ってなかったし、はい、あの現地の本当にあの人と一緒にあのいろんなとこ回ってたんで、はい、大丈夫でしたけど、あと名刺とか持ったら危ないですパキスタンは当時ちょっと興味があって、インドパキスタンっていうちょうどね、あの本の取材もしてたんですよ、その時。あのインドの、まあ、ムンバイというところですごいテロがあって、はい、でかなり数人死んで、日本人も死んでますけど、でそれの犯人をの、まあ、犯行グループが ISI というパキスタンの諜報機関が囲っていたグループで、ということはあの事件はパキスタンの諜報機関が裏にいたんじゃないかという、そういう疑惑がすごいあったんですよ。そのあたりのことを調べたりして、でインドをあちこち回ってパキスタン行ったり、はい、パキスタンが入ったり、そういうことしながら、はい、ちょっと取材してたっていう若気の怒り